どうもー、バゴーン、田中です。今回もアリスの精神裁判続きやっていこうと思います。それではスタート。次は第3章ですかね。さて、どんな感じでしたっけ。ああ、証拠探してこいみたいな。裁判が終わり、裁判所、体育館から人がゾロゾロと出る。私は片隅でそれをぼんやりと見ていた。無実の証明って言っても、私一体どうしたら。記憶もぼんやりとしているのに、一体何をどうやって調べればいいのだろうか。確かにな。この途方もない現状に肩を落としそうにうなだれていると、肩を落としてうなだれていると、タンタン、怖いなこれ。肩が叩かれた。ん？おー、ハートの女王様。顔を上げるとそこにはハートの女王様が立っていた。さっきは助かったわ。ありがとう。あ、助けただなんてそんな。私は思ったことを言っただけで。でも結果的に助けられた。疑いを晴らしてくれたんだもの。よかったです。あんな状態でハートの女王様が犯人にならなくて。まったく、なんて無礼なのかしら、あの検事。首を切ってやろうかと思ったわ。こわっ。あは、首切りってシャレにならないです、それ。シャレにならないのはあなたの方でしょう。え？今度はあなたが被告人じゃないの。確かになぁ。ハートの女王様が無罪になったわけじゃないんだけどね。そうだ、今は私が被告人なんだ。なんとかして白ウサギを殺していないって立証しないと。すげえ話だけどねこれ。なんであの時言い返さなかったの。犯人じゃなければその時何をしていたかくらい言えたでしょう。そのびっくりすると思うんですけど、思い出せないんです。思い出せない。ハートの女王様はすっとんきょうな声を上げた。当然だ。記憶が曖昧で、その、記憶喪失っぽいような。事件当時のことが思い出せないってすごく犯人っぽいわよ、それ。確かにね。そうなるよね。自分でもそう思います。でも私は包丁で人を刺すなんて絶対できない。それだけは確信している。私に人殺しをする度胸なんてない。いや、普通できないよね。せっかくだし、ハートの女王様にいろいろ聞いてみよう。何か手がかりがつかめるかもしれない。ほう。お、なんか、吹き出し出てる。何これ。おー、聞けるんだ。ハートの女王様との関係について。これ、喋りたくないって言ってたんだよな。私とハートの女王様って、初対面でしょうか。は？一体どんだけ記憶が抜けてるのよ。盛大に呆れられた。どうやらお知り合いだったみたいだ。あなたも私も白ウサギも2年3組で同じクラスじゃないの。ああ、同級生なんだ。そういえば裁判の最初にイカレ防止屋検事がハートの女王は2年3組だと言っていた気がする。白ウサギもそうだが、クラスメートを忘れてしまっているのはいかがなものか。いやー、だってしょうがないよそれ。っていうことは同じ年？いや確かにね。先輩に見える。そうよ。何？年上だと思っていたの？別に敬語で話す必要なんてないのよ。そうですね。と言われてもとっさに敬語で話してしまう。気持ちわかる。オーラというか、人を圧倒する雰囲気を持つ人だな。さて、もう一個じゃ聞いてみようかな。事件当日の自分について。それで私、被告人になっちゃったんですけど、ハートの女王様は知りませんか？私のアリバイ。人に聞くっていうね。残念だけど知らないわ。ですよね。そりゃそうだ。事件当時あなたがどこにいたかまでは知らないけど、すぐに教室からいなくなったから家に帰ったんじゃないの？すぐに帰った。だとしたらどうだろうか。だとしたらどうだろうか。もし誰かと一緒に帰ったなら無実が立証されるだろうが。下校中の生徒からの目撃情報があれば。思い出せないなら聞いて回るしかないでしょうね。そうします。状況はまだ絶望的だが、
とにかく行動するしかないような。気になるとこタップ。タップしてどうこうっていうもんでもないでしょ、これ。今は鍵がかかっているようで、中に入ることはできない。あとは特に考えてみるか。もし誰も私がどこで何をしていたか知らなくて、私自身も思い出せなかったらどうなるんだろう。まさか本当に犯人にされちゃうのかな。もうそんな感じだよね。いやいや、弱気になってちゃダメだ。進まなくちゃ。もう調べるとこない。移動もできない。ああ、戻れんのか。じゃあもうどうしようもないよね。移動するか。教室、どうか。教室行くか、じゃあ。怖っ。わあ、来た、芋虫先生だ。神崎アリス君。芋虫先生、名前よ、本当に。教室にいたのは芋虫先生だった。まったく、大変なことになった。こんなことが起こるなんて私は聞いていない。ほんと人に興味なさそうな人だな。誰も学校で殺人事件が起こるなんて思いませんよ。おや？アリス君。君もそう思うかな？なになに？怖い怖い。え？なんでもない。こんなところまで来てどうしたんだ？ちょっといろいろ混乱してて、聞いてもいいですか？なんだろうか。私に答えられることなら。先生だったら何か知っているかもしれない。聞いてみよう。じゃあ、精神裁判。先生は見ていましたか？精神裁判。もちろんだ。どう思いましたか？どういう意味だ？だっておかしかったじゃないですか。処刑が先で判決が後だとか、証拠もないのに人を殺人者扱いしたりとか。別におかしいことではないだろう。ああ、やっぱそれ常識なんだね、この世界は。私は驚いた。芋虫先生のことは覚えている。別に変な人ではなかったはずだ。普通のクラスの担任だったはずなのに。どうしておかしくないんですか？それが当たり前だからだ。理由などそれで十分だろう。当たり前って、そんな。自分に火の粉がかからなければどんな事件だって映画のようなものだ。なんかそんな喋り方してるもんね。私にはもうガンガン火の粉が降りかかっているのに。そんなの理不尽です。そうだな、理不尽だ。小さな環境での上下関係も、上から押し付けられる無意味なルールも、立場が上だと勘違いしている者の発言も、負いたくない責任を押し付けられることも全部理不尽だ。先生。考え方を変えれば君は幸せなのかもしれない。え？犯罪者扱いされることのどこが幸せなんだろうか。理不尽に対して理不尽だと声を上げられるということはきっと幸せなことなのだろう。大人になるにつれて、その理不尽を黙って飲み込むことしかできなくなるもんだ。まあ人それぞれ感じ方は違うがな。そうだね。感じ方は違うね。何はともあれ、今回の事件は私には関係がないことだ。自分の暮らしで死者が出たのに、それはあんまりではないだろうか。しかしこれ以上このことについて話したところで先生からいい意見がもらえるとは思えず、私は押し黙った。じゃあ白ウサギ。先生は白ウサギのこと知ってますか？もちろんだ。私の担当する2年3組の生徒だったのだから。私と白ウサギは友達だったんですよね。なぜ疑問形なんだ。自分のことだろう。まあそうなるわな。わからなくなっちゃって。さあ、私にもわからないな。ほんと興味ねえんだな、人に。私が2年3組のクラスを請け負って1ヶ月半だ。申し訳ないが、そこまで生徒のことは把握していない。自信満々に言うことじゃねえんだよな。そうですよね。こんなにそっけない先生だったっけ。これが最近よく聞く塩対応ってやつなのかな。アリスについて。先生はご存知ないですか？私が14日の放課後、どこで何をしていたか。知らないな。まあ、そりゃそうだろうね。ですよね。わかってはいたが、心がくじけそうだ。ん？アリス君は帰宅部じゃなかったか？帰宅部？
ですか。特別運動が得意というわけでも、楽器や絵画などの芸術に興味があるわけでもないので帰宅部なのは納得だ。ああ、私のバカ。部活に入っていれば簡単に無罪を証明できたかもしれないのに。確かに確かに。私が頭を抱えて悶々としていると先生は思い出したように手を打った。お、そうだ、役に立つかはわからないが、アリス君は図書委員だったよ。でもちゃんと把握してる。図書委員？そうだ、確か君から立候補したのではなかったかな。そうだったんですか。思い出したよ、よく図書室に行っていただろう。そこに行けば何か情報が得られるんじゃないか。ありがとうございます。図書室ですね、行ってみます。図書委員だったからといって何がどうなるとも限らないが、今は藁にもすがる思いだ。図書室に行ってみよう。図書室へ行けるようになりました。お、いいね。じゃああとはもうここ廊下、一応廊下も行ってみるか。誰もいねえ、何もねえ、静かだ、誰もいない。裁判にいたたくさんの人はどこにいるんだろう。特に何もないねこれ。ただ精神力ちょっとこう考えれる。くよくよしていてもしょうがない。今は少しでも自分の無実を証明できる手がかりを探さないと。誰なら私のことを詳しく知っているかな。まあ、とりあえずじゃあ図書室行ってみますか。同じ図書院の人いるかもしれないしね。失礼します。扉を開けて図書室へ入った瞬間、紙とインクの匂いがした。私の大好きな匂いだ。その空気を吸い込んで吐き出す。よしと自分に気合い入れて呼びかけてみた。誰かいませんか。誰かいませんか。誰もいないんだね。長い長い長い。誰もいませんね。返事がない。ただの屍のようだ。じゃない、誰もいないようだ。おお、大丈夫かこのセリフは。また空振りかと肩を落としてうなだれていると、おい怖いなこれ。カタン、本棚から人が顔を、怖い怖い、人が顔を出した。はっ、おお新キャラ、うわもうすげえマスクしてんな。そこにはマスクをしたショートカットの女の子が立っていた。あなたは、見覚えがない。一体誰だろう。お知り合いだろうか、全く知らない人だろうか。もしかしたら勝手に図書室へ入ったのを怒られるかも。しかしマスクの女の子は何も言わない。私がそのまま黙って突っ立っていると、女の子は歩いて図書カウンターの中へ入っていってしまった。図書委員なんだ。そしてそこで私を手招きする。恋ということだろうか。私が女の子の元へ行くと、ノートに文字を書き始めた。どうしたの。喋れないのかな。わざわざ鉛筆でノートに書くだろうか。ひょっとしてこの女の子は、その、もしかして喋れないの。私が聞くと女の子はうなずいた。マジか。そうなんだ、ごめんね。気遣ってくれてありがとう。変なこと聞いてもいいかな。女の子は再度うなずく。私たち知り合いかな。こんなことを聞くのは失礼だと分かっていたけど、私には記憶がない。そりゃそうなるよね。女の子は一瞬目を見開いた。そしてその後ゆっくりとうなずいた。そっか、失礼なこと言って気分を悪くさせたらごめんね。でも私今記憶がないみたいで、あなたのこと思い出せないの。ショックだよなこれ、友達とかだったら。こうやって問いかけてくれたということは、少なからず見知った仲だという思うが、私は思い出すことができなかった。突然記憶がないだなんて変な子だと思われただろうか。女の子は私がうなずいているのを見て、またノートに文字を書き出した。私はチェシャ猫。おお、確かに髪の色がその色ですな。チェシャ猫。そう、あなたの多分友達と言っていい関係。うわショックだよなこれは。友達二人目だ、記憶のない友達。
先ほどの裁判でケンジに言われた白ウサギと、そしてチェシャ猫、言いずれ。そっか、失礼なこと言っちゃってごめんね。記憶がないなら仕方ない。私でよければ話を聞くよ。いい子だな。ありがとう。わけのわからないことだらけの現状で話を聞いてくれる存在というのは私にとってとてもありがたかった。涙が出そう。いやだよな。うっかり泣きそうになったが、慌ててぐっとこらえた。泣いていても仕方がないのだ。今の私は殺人者扱い。早く潔白だと証明しなくては。さっきの裁判見てた？チェシャ猫はうなずく。もう普通に喋れねえ。チェシャ猫。そう、その場の勢いでハートの女王様の弁護をしちゃったんだけど、私いろんなことが思い出せないの。死んだ白ウサギと仲が良かったってことも、あなたと友達だったってことも覚えがないし、どうして教室で眠っていたのかも、事件当時私がどこで何をしていたのかも記憶がなくて、私がたどたどしく説明をしている間、チェシャ猫は黙って話を聞いていてくれた。あ、でも全部記憶がなくなっているわけじゃなくてね、ここが私の通っている学校だってことは覚えてるし、お父さんとかお母さんのこととか、お姉ちゃんのことも、飼ってる猫のダイナのことも、ちゃんと覚えてるの。でもところどころ穴が開いたみたいに思い出せないだけで。なるほど。アリスは思い出したい？どういう質問それ。チェシャ猫がまっすぐな瞳で私を見る。思い出したいという問いかけになぜか一瞬ゾワリと寒気がしたが、私はチェシャ猫に答えた。うん、思い出したい。そう。チェシャ猫はうなずいてこう続けた。私はアリスが白ウサギを視聴覚室で殺していないと証明できるかもしれない。え、本当に？チェシャ猫はうなずくと、カウンターの引き出しからファイルを取り出した。ファイルには図書委員当番表と書いてある。さらにチェシャ猫はファイルを開いてみせた。おう、そこには5月14日木曜日、2年1組チェシャ猫、2年3組神崎アリスと書かれていた。違うクラスなんだね。私の名前。5月14日事件の日、私図書当番だったの？そう聞くとチェシャ猫はうなずいた。活動内容には昼休み、授業後の図書室の貸し出し返却の受付、図書室の管理とある。大変だな結構。5月14日木曜日、神崎アリス、昼休み出席、授業後出席。じゃあ私は授業後ここへ来たんだ。なるほどね。チェシャ猫はうなずく。ありがとう、私にはちゃんとアリバイがあったのね。ほっと安心して私はチェシャ猫に微笑んだ。図書委員当番表をファイルに記録しました。まあでも証拠になんのかなこれ。チェシャ猫はノートに走り書きをして私に見せる。よかったね。私は用事があるからここを離れる。え？アリスは自分でいろいろと調べてみて。親切にしてくれた味方のような存在が自分のそばからいなくなってしまうのは心細いが、用事があるのなら仕方ない。うん、ありがとう。行ってらっしゃい。そう言って私はチェシャ猫を見送った。いい子だけどなんかありそうだね。あお、調べ。パソコンだ。チェシャ猫がつけたのだろうか。起動している。モニターを見ると図書の貸し出し履歴などが表示されている。もしかしたらアリバイ立証に使えるかもしれない。印刷機でコピーすることにした。図書の貸し出し履歴を手に入れました。なるほどね。これ大事ですね。気になるとこタップ。ここに今月の特集、新しく入荷した図書が置いてある。今月の特集は、エドワード・ゴリーの絵本だ。素敵な挿絵がいっぱいある。今度読んでみよう。なるほど。おお、こっちもいける。整然と本が並んでいる。私は本が好きだ。挿絵があるものも好きだけど。お姉ちゃんは挿絵のない本ばっかり読むんだよね。つまらなくないのかな？小説とかかな？すげえな。ん？本の隙間に何か挟まっている。一体何だろう？しおりを手に入れました。しおり、メモには5羽の真っ黒な鳥が描かれている。カラスだろうか。サマ。へえ。なるほど。メモには5羽の真っ黒な鳥が描かれている。カラスだろうか。同じか、これ、こっちは。
ここで本を読んだり勉強したりすることができるフリースペースだ。なるほどね。結構な時間が経っていると思うけど、空は私が教室で起きた時と同じ赤さだ。チェシャ猫がいてくれてよかった。もしチェシャ猫がいなかったら、私は自分のアリバイを説明できなくて本当に白ウサギの殺人犯にされていたかもしれないもの。あとは、まあこれでいいのかな。お、待っててくれてる。え、どうすんのこれ。なるほど。開いてる？今は鍵がかかっているようで。なるほどね。どこ行くんだろう今度。廊下に誰かいるかな。あ、進んだ進んだ。私が廊下を歩いていると不意に後ろから声をかけられた。誰？新キャラガンガン出てくんな。ねえねえ。ん？落としたよ、これ。あれ？双子？双子いたな。あのぽっちゃりしてるやつ。話しかけてきた生徒の手には生徒手帳があった。わ、ありがとう。いえいえ。じゃあね。私が生徒手帳を受け取ってお礼を言うと、生徒手帳を拾ってくれた生徒は軽く会釈をして去ってしまった。生徒手帳を落とすなんて危ない危ない。なくしたら大変だからちゃんと持っておかないと。生徒手帳を手に入れました。最初から持ってたけどね、これ。なるほど。もう調べられるところは全部調べたかな。そろそろチェシャ猫が戻ってくるかも。私は一度カウンターに戻って、チェシャ猫から受け取ったファイルをパラパラとめくってみる。記憶のない自分の行動がファイルには記録されている。とても変な感じだ。私の記憶はどうしてなくなってしまったんだろう。どうやったら記憶が戻るんだろう。考えても、考えても答えは出てきてくれなかった。そうしているうちにだんだんとまぶたが落ちてきて、私が立っていたのは公園だった。いや、怖えな。住宅と住宅に挟まれた寂れた小さな公園。大きな夕日が見える。夕飯のあったかで美味しそうな匂いが漂ってきた。あ、夢か。そんな中、公園の片隅に座り込む小さな女の子がいた。小学校低学年くらいの年だろうか。少し汚れた服を着て髪はボサボサのお下げにしている。声をかけようか迷っていると、私の横を小さな女の子がかけていった。そして公園にいた女の子の横にしゃがみ込む。また来ちゃった。どうして来たの？ご飯の時間でしょ。いいの。今日はお姉ちゃんが賞状っていうのもらってきたお祝いなんだって。そうなんだ。ねえねえ、それより見て、お母さんがパイ焼いてくれたから、ほら。そう言ってかけてきた女の子は、懐から一切れのパイが入ったビニール袋を取り出した。お下げの女の子はそれを見て一瞬嬉しそうにしたが、すぐに暗い表情になった。ダメだよ。これはお姉ちゃんのお祝いのパイでしょ。いいのいいの。だってほら、ここに、私を食べてって書いてあるんだから。ほんとだ。いいの？もちろん。その代わりさっきのお話の続き聞かせてね。どういうことだこれ。うん。そして二人は笑い合った。あれは、闇深そうだな。あれは、あの二人は、うえ、来た。ねえ、これは怖いわ。わ、突然至近距離から声をかけられた。カウンターの向こう側に教室であったウサギの被り物をした子供がいた。いつの間にか眠ってしまっていたようだ。ごめんなさい。私寝てて。ねえ、借りてもいい？何を、本人の借りたいんだろうか。事件の捜索のために図書室へ来ているのから。本来なら今日の図書委員の仕事は終わっているはずで、勝手に本の貸し出しをするのは良くないだろう。ごめんなさい。今日はもうダメなの。本の貸し出しならまた今度。そっか、ダメか。それなら返すのはいい？いや、怖っ。何返すの？ごめんなさい。今は図書委員の仕事をしているわけではないの。図書室前の返却ポストに本を返すのは自由だからそっちで。
と私が図書室の外を指さすと、直接返したかったんだけどな。え？私の言葉にかぶせるようにしてこの子供は言った。ちょっと拗ねているような悲しそうな声で。そういえばこの子供、借りたいとか返したいという割には何も持っていない。からかわれているのだろうか。じゃあしょうがない。今度返すね。うん。一人で納得したようだ。図書室からその子供は出て行った。何なんだろう、今の子。妙に引っかかるが、やはり思い出せそうにはなかった。悶々と考えていると、扉が開き、ハートの女王様が図書室へ入ってきた。あら、あなたこんなところにいたの？ハートの女王様。どう？何かいい情報は手に入った？はい、なんとかなりそうです。きちんと説明したら分かってもらえると思います。へえ、よかったわね。はい。あれ？簡単に置いてあるパソコンの電源がプツンと音を立てて落ちてしまった。どうして電源が落ちちゃったんだろう。やだ、故障じゃないよね。付け直してみればいいじゃない。そう言われて私はパソコンの電源スイッチを押した。問題なく起動するみたいだ。おー、なるほどね。あ、ちゃんと立ち上がった。よかった。あれ？画面にはログイン ID とパスワードを求める表示がされている。ID とパスワードってなんだっけ？パソコンルームのパソコンじゃなければ、自分の生徒 ID と自分のパスワードを入れればログインできるんじゃないの？ああ、なるほど。言われてみればそうだった。まったく、しっかりしなさいよ。そんなんで大丈夫なの？優しい。返す言葉もありません。そうしてハートの女王と話していると、チェシャ猫が図書室へ戻ってきた。あら、チェシャ猫。チェシャ猫はハートの女王様の方を向いて軽く会釈をした。調べ終わった？うん、ありがとう、チェシャ猫のおかげで。私頑張れそう。よかった。チェシャ猫は目を細めて微笑んでくれた。その様子を見たハートの女王は首をかしげてこう言った。あら、あなたたち仲直りしたの？こわ。え？ずいぶんと気まずい雰囲気だったじゃないの。昨日からだったか、いつからだったかしら。理由は知らないけど。え？私は眉を寄せてチェシャ猫を見る。一体どういうことだろう。チェシャ猫は私との関係を友達と言っていい関係だと言った。しかし記憶にはないが、もしかして喧嘩中だったのかな。それとも。チェシャ猫、どういうこと？私たち何があったの？チェシャ猫は私をじっと見て、そして軽く首を振った。書いたメモを私に見せる。行こう。もうすぐ裁判が始まる。闇深い、怖っ。私とチェシャ猫、そしてハートの女王様の3人で体育館の前まで歩いてきた。じゃあ私は先に行ってるわよ。そう言ってハートの女王様は体育館、元い裁判所に入っていった。私とチェシャ猫の2人きりになる。ちょっと気まずい。そう思ってる私へチェシャ猫がノートを見せた。大丈夫？優しいんだけどな。なんかあんのかな。記憶のない私にはチェシャ猫と一体何があったかわからない。チェシャ猫も意図的にそれに答えないつもりだ。うん、大丈夫。だって何もわからない私にチェシャ猫は手を差し伸べてくれたのだ。チェシャ猫が見ていてくれるなら頑張れると思った。行こう。おー、クリアした。いや、裏切られないといいけどな。なんか怖いな。はい、ありがとうございました。第3章終了ですね。いや、闇深いけど面白いな。普通に見入っちゃうな。あとはちょっと滑舌、滑舌、チェシャ猫、はい、滑舌気をつけます。ありがとうございました。面白ければぜひチャンネル登録、ツイッターフォローよろしくお願いします。それでは次回も、アリスの精神裁判、また続きやっていこうと思うのでご覧ください。それではまたねー。